が、ね、授業以外で会う機会だったり、話す機会を前よりも、取るとかね。そしたら、そういうことをね、続けてたらきっと思うはず。あれ？クラスが違くなっちゃって、なんか遠くなったと思ったんだけど、前よりもなんか、私たちの関係って近づいてね、みたいな。素敵やん、ほんと。でも結局素敵なことなんですよね。うん。素敵なことを、相手に植え付けることなんですよ。恋愛ってのは、本当に。一方的に自分だけが素敵な気持ちになっちゃったら、これってただの片思いなのよ。うん。自分も素敵なこ、ね、あの感覚に、を持ちつつ相手に対して。で、相手にもその素敵な感覚を植え付けて、これでやっと両思いですからね。これがね、恋愛なんですよね。結局のところ。うん。まあ、素敵と素敵合わせて超素敵みたいな。まあ、超素敵ってことは、まあ、あれですよ。付き合う結婚ってことですよね。まあ、そこが多分、超素敵になれたら最終的にその二人のゴールなんだろうけど。でも結婚って、まあ、一種のね、途中経過というか、その、途中、まあ、好きな相手と結婚できるってある意味ゴールだけど、でも一回ね、二人がこのなんか契約として、うん、婚約という契約を結んで、うん、恋愛としては一回ゴールはするかもしれないけど、そしたら、ね、あれですよ、今度は夫婦生活という新しいスタートを切ることになりますけど。あとは、ね、新しいスタートを始めて、まあ人間ね、いつか死ぬんで、まあ本当のゴールを、あとは、どうやって目指すかっすよね。どうやって走り抜けるかっすよ、本当のゴールに。あ、KP どうも。ああ、会話不全さんから2個、やったー、空中だっけこれ、やったー、ありがとうございます。前髪直してください。前髪ですか。こんな感じ？こんな感じですかね。何気に今日も2回延長しちゃったんだけど。あ、延長代だけで100円かかっちゃった。うん。もう無料延長チケットね、ちょっとね、使い切っちゃったからね。早いね、40枚使い切るの、ほんと。や、暑いな。なんか今日ちょっとだけ。歌舞伎で夜見たらホストっぽい。俺？マジ？俺が？俺歌舞伎町のホストっぽく見えます？見た目がってことですか？マジで？見えますかね？こんなホストいますかね？うん。こんなホストいます？え、マジで俺ホストっぽいですか？歌舞伎町。嘘だ。うん。俺別にホストっぽくはないと思うんですけどね。え、僕別にホストって感じじゃなくないですか、全然。どっちかっつうと、だってね、山下智久系ですもんね。まあ要するにジャニーズ系ですもんね。あんまホストって言われたことないですけど。割と好きなか、あ、そうっすか。髪型のせいか、ストップ。キムタクの声に似てますね。真似してる。いや、別に全然これ地声ですけど。真似してないですけどね。え、キムタクっぽくちょっと喋ってみましょうか、意識して。
ちょっとキムタクっぽくやってみましょうか。じゃあご要望にお答えして。俺じゃダメか。ちょ待てよ。ちょ待てよ。ちょ待てよ。うん。ちょ待てよ。うん。うん。あ、幻のポケモンミュウが逃げてしまう。逃げてしまう。ちょ待てよ。ちょ待てよ。モンスターボールバーン。ブブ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 ブ。やった、ミュウをゲットしたぞ。あ、KP どうも。いや、珍しいでしょ。延長珍しくしております。これ、いつの時のミュウだかわかる？これ。これね、これ何のミュウだかわかる？あるじゃん、なんかほら。ドラゴンボールとかのフィギュアとかによくあるけど。ね、まあ、一番分かりやすいのが、まあ、ドラゴンボールしてる人だったら分かると思うんだけど、これってもう何のシーンだか分かるでしょ。何の時のベジータか分かるじゃん。セルにファイナルフラッシュ打つ時じゃん、これ。ね、分かるじゃん。ドラゴンボールのフィギュアにありがちなやつ。これは何の時のベジータだみたいな、あるじゃないですか。あ、ちょっとこれ何の時のだか分かる？これ何の時のミュウだか分かる？ベジータの真似してください。セルー！こいつをまともに受け止める勇気があるか！セルー！あ、ちょっと待ってね。セルー！こいつ、お前、こい、セルー！セルー！こいつをまともに受け止める勇気がお前にあるか？無理だろうな。どうせお前は臆病者だ！と、父さんが、挑発している。攻撃を避けさせないために。ファイナルフラッシュ！しまっ！うわ、ああ、し、バカな、そんなバカな！はっはっはっは！はっは！手応えあったぜ！はっはっは！ちくしょう！ジェクションはははははは、なんちゃって。何やってんのあんた。
何やってんの、シンゴ。さっき見て払えよ。山田孝之の声にも似てる。裸監督の。山田監督、山田孝之はわかるけど、裸監督見たことないな。山田孝之はわかるけど。全裸監督ね。全裸監督。なんか AV のなんか監督役の映画でしょ、なんか、知ってはいるけど見たことはないです。大手セヌイーダの時の髪型ですと、まあそうだね、あそこら辺ですよね。まあ、クロサギら辺ですよね。やりたいですよね。お前は藤原竜也にしか似てない。それはよく言われるわ。まあ、よく言われるっていうのはちょっと盛ったかな。ちょっとよく言われるっていうのは盛りました。たまにっすね。遠藤さん、金貸してくれよ。ここまで来たらもうやるしかないんだよ。やるしかない。やるしかないんだよ。ここまで来たらもうやるしかないんだよ。遠藤さん、俺に金貸してくれよ。遠藤さん。もし遠藤さんが一緒に地下朗読行きになったら、毎月一杯遠藤さんにビールおごるよ。約束するよ、遠藤さん。モノマネシリーズいこっか。昔僕がよくニコ生でやってた、呪いのビデオを見てしまって、一週間後に貞子に殺される人のマネ。昔ニコ生でよくやってた。ニコ生でこれ昔よくやってたんですよね。
うわぁ、もうせっかく並べられてあったのがもうめちゃめちゃだよ、これ。フィギュア。これニコ生で昔よくやってました。フィギュアめちゃくちゃになっちゃったよ。アキラ知ってる？アキラって何のアキラ？エグザイルとかさ。何のアキラだよ。アキラって人結構何人かいそうじゃない？あとなんかファッションリストみたいなのよ。なんかファッションリストじゃないと、スタイリスト、スタイリストじゃない。ファッション、なんだっけ、ファッションチェックとかやる人って何て言うんだっけ。ファッションデザイナー違うかな。アニメのアキラ。なんか昔さ、ブランチかなんかで、ブランチじゃないかな。なんだっけな。なんかであったよね。なんかお昼の番組とかで、なんかこう、主婦とかをなんか声かけて、なんかこう、なんていうの。その、ファッションコーディネーターか。ファッションコーディネーターのアキラが、なんかこう、新しいなんかこう、その人に合う、なんか今時の服とかをなんか着せて、わー、かわいいみたいな、奥様、これで旦那さんも大喜びですみたいなやつあったじゃん。なんか、それにアキラって人いなかった。しかも、ちょうどアルファベットでこうなんか、書いてるアキラよ。なんかそんなんいたよね、なんか。うん、あ、どうも、こんばんは。え、知らない？え、それ知らないですか？もう結構前よ。あ、もう、多分今はやってないと思うんだけど、多分10年ぐらい前かな、もっと前かな。いなかった、アキラって。知らないですか？すっげえ前よ、多分もう。多分10年以上前だと思う、下手したら。下手したら、多分もう15年、20年前ぐらいかも。相当前に言いましたよね。うん、あ、どうもこんばんは。うん、暗くなってきた自販機行きましょう。あー、なるほど。自販機ね。あー、自販機なんだったらこれ今日自販機で買ってきたんだよな、ね、さっきもうなくなっちゃったけど、ほぼ。ホタルまだいるかな。でも昨日行ったらいなかったもんね。ホタル一週間ぐらいの位置だからな。二日前に見たからもうちょっといるかわかんないってか、一匹だったし昨日見た時点でいないから。まあ、昨日めっちゃ夜、めっちゃ遅くなってからで行ってないけど。それなりに暗くなった時に行ったらいなかったな。毎日やりすぎ自販機配信。まあ、確かにね。うん。こっから真っ暗になる。そうだね。これが暗くなりますね。赤心こんばんは。こんばんはです。こんばんは。そうっすね。結構暗くなってきましたね。夢なら覚めないで、夢なら覚めないで。
あなたは泣かないで。You can't allow